そうです。パパもわかんないの。今からご飯炊けるかな。まだかな。お茶の丸とご飯まだかな。はい、試験ですね。やった。よし、あっち行くよ。美味しくなるか。で真っ黒焦げになればいいと思うんですけどね。こしょってください。重みに耐えきれない。こっち側に置きます。じゃあこっち側と。電気の上で肉が。はい。いいですね。楽しいよ。楽しい。楽しいです。お父さんにすごいよね。待って。待って。パパもビールで。ビールでいい？ビールでいい？ねえねえ。今食べたばっかり彼女食べたけどお腹いっぱいだった。パパはいどうぞ。いただきます。ここに置くよ。焼きたてを食べましょう。じいちゃん、はい、どうぞ。じいちゃんもした。こうくん乾杯。こうくん乾杯。乾杯。それを開けるんだ。これもね。できてる。すごい、できたよ。